しがない会社員、年老いた母親と二人きりで暮らしてる。最近足腰弱がって転びそうな母のため、介護相談受けにやってきた。いやー、不安だな。大丈夫かな。はじめまして、私がお母様を担当するこの事業所のケアマネです。よろしくお願いします。介護認定を申請して介護度が出た際には介護サービス使えます。本当ですか、助かります、ありがたき幸せ。とりあえずの希望や悩みを伺いましょう。手すりをつけてください。夜中に転倒もしないように、寝室とトイレの間の廊下に手すりをつけてください。手すりの設置は介護保険の住宅改修の対象です。工事費用の1割負担で取り付けられます。それだけでいいんだ。ならば段差もなくしてください。畳も床にしてください。扉も引き戸にしてください。和式を洋式に変えてください。それらはすべて介護保険で住宅改修できますが、費用が高くて自己負担も出ると思います。それじゃあ難しいな。ならば介護度を上げてください。サービス多く使えるように限度上げてもらうため、母の介護度上げてください。仮に介護度が上がった場合も工事費の負担は変わりません。養子縁でも介護度5でも上限価格は20万です。20万の上限は変わらないのか。じゃあとりあえず廊下の手すりをつけてもらって、ついでに外壁直してください。いや、ついでって何？屋根も直してください。いや、介護関係ないですけど。いや、さっきから何言ってんのね。ウォシュレットつけて、今和式じゃないの？給金出してくいや、それ無理だと思うよ。10万円出して、いや、麻生さん出さないっつってたし。僕と付き合ってください。どうした急に。僕と付き合ってください。ねえ、急に今日初めてだしね。結婚前提に付き合って、何プロポーズしてる？結婚を前提に付き合ってください。なんで賞賛あると思った？幸せになりましょう。いや、お母さんどうするの？幸せになりましょう。いや、練習だけ聞いといていいですか？チャンネル登録してください。チャンネル登録してください。高評価押してください。高評価押してください。来週も